します。まずは手のひら全体を使って胸を開いていきます。1、2、3、4、5、張ってますね。そうですか。どうですか、痛くないですか。気持ちいいです。を使ってここのラインを脇の下に向かってくるくるいきます。あ、気持ちいい。円を描いているんですけど、圧を入れているのはこの部分です。この部分ね、ここで圧を入れて今ここのラインを通りましたので、鎖骨と今のラインの間を縫っていきます。まずは4指を使って胸骨から脇の下、胸骨から脇の下、今通ったラインを今度はくるくると螺旋を描いていきます。今度は鎖骨のすぐ下のラインですね。鎖骨をちょっと浮き出させるような感じで縁をなぞっていきます。で、進む先は今度は脇の下ではなくて鎖骨に沿ってここです、こっちの方に行きます。で、使う指はラインを取りたいので指2本ぐらい中指薬指を当てます。で、左右交互にいきましょう。どうですか。いや、気持ちいい。これは気持ちいいですね。で、意外とこの骨が出てるからって警戒する人いるんですけど、ここも結構気持ちいいんですよね。胸骨と鎖骨の関節、胸鎖関節ね。腕を使ったり、背中凝ってる、肩甲骨凝ってる人はここ必ず負担かかっているので緩めてあげると背中のとか肩も楽になります。肩にこうなんかくる感じします。あ、そうですか。つながってる感じ分かります。こうなぞってあげるといいです。その下も鎖骨かリンパが流れているので、右側の方が響きますね。本当ですか。で、ここまで行ったら今度はここから向きを変えて脇の下に流します。ここから脇の下
っしりやりづらかったらこっち側でもいいと思います。あ、こう当てて流す、付け根のところの膨らんでいるところを当てて、三角筋というかまず上腕二頭筋も触ってるんですけど、ここ一番筋っぽくなるところですね。ここを通って外側で、ここを通って外側でラインを通ってます。広い面積で胸を開く、胸を開く。で、この胸のデコルテの部分を3ラインに分けました。1ライン目が一番この辺ですね、から脇、このラインと鎖骨の下の間にもう1ライン通って鎖骨の下を流す。で、ここから脇の下に向かって流すラインを3つ取りました。まあ、幅がない華奢な方は2ラインでもいいんですけど、結構胸板がしっかりあるので1ライン目、2ライン目、鎖骨の下という3ラインに分けました。で、その後腕の三角筋ですね、ここも一緒にほぐして、で、最後もう1回ところを開いて、まあ、リンパが流れてくれるように脇の下に流すという主義で終わりました。はい、デコルテはこんな感じでやってます。